どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、まあ、先日ね、ネスレの、冬のいい買い物キャンペーンっていうね、ネスレのキャンペーンをね紹介させていただきましたけども、そちらね結構ねコメントとかね、ダイレクトメッセージ、結構いただきまして、とても嬉しいです。ありがとうございます。今回の動画もねちょっと前回同様、100% の話を、100% できませんので、この意味深発言がねまた気になるって方はね、Twitter 等々で DM いただければなと思うんですけども、今回もね、ネスレのキャンペーンで、ね、紹介していきたいなと思います。ネスレのキャンペーンって3つ出てるんですよね。ネスレ収穫祭り後払いキャンペーン、ネスレ冬自宅応援後払いキャンペーン、令和初めての冬を楽しもう後払いキャンペーンということで、今ねこのキャンペーンが3つ出てて、それに対してね全部あのポイントサイト EC ナビで、全部あるんですよね、案件自体は。で全てが 42,500円分のポイントということなんで、まあこちらね完全に黒字案件ということで、現金でもらおうと思えば、現金でもらえてしまうっていうねものなんで、やったことない方はね、ぜひ狙ってっていただきたいなと思います。このネスレの今やってるこのネスレ週今言ったね3つのキャンペーンは、残念ながらね初回の人だけ、今までねネスレの定期便利用したことない人だけなんで、残念ながら今まで利用したことある方はね対象外となっております。でこの3つのキャンペーンなんですけど、収穫祭り、冬自宅、令和初めての冬楽しむ、まあ、この3つのね案件というかこのキャンペーンありますけども、ざっと調べたらですね、これ何が違えんだろうなと思って、3つも同じようなキャンペーンね。で支払い方法もですね、結構支払い方法はですね見たんですけども、これも全部一緒なんですよね。まあ前回の動画ね、まあ、見ていただければまあ細かいところ分かると思うんですけども、まあ初回の1回目の注文が、まあ、65,000分、1万円以上65,000分の注文までできます。で2回目以降が1万円以上の注文してくださいっていう感じで、まあ初回が65,000分注文して、2回目1万円分こう注文すると、1回目も2回目も1万円分になるんですよね、支払いが。ですんでまあ65,000分注文してんのに、まあ、1万円分しか、請求が来ないということで、まあ最高ですよね。まああの55,000分の、まあ、1回目1万円2回目1万円ですので、まあ65,000分の商品とプラス1万円分の商品が、合計2万円分の支払いでね、だから75,000円分の商品が、まあ、2万円の支払いで利用できるっていう、結構ね神がかったキャンペーンではあるんですよね。まあこれ分かりづらいですけども、まあ損ではないですよね。うん、なんでこんなことやってるのかちょっとよくわかんないですけどね。まあそれは置いといて、で3回目4回目がまあ、1,000円1,000円みたいな感じで注文すると、まあ、送料入っちゃうんで、まあ、1000円なら1,500円1,500円ぐらいで、まあ、3000円とかですよね、うん、の支払いが発生するっていうもので、まあ、全部合わせても、1万円1万円、まあ、2万円ですよね、3000円ですよね、だから2万3000円ぐらい、まあ大体そのぐらいの支払いで、この42,500円分のポイントがもらえるっていうことで、まあ、完全に黒字案件なんですよねこれ、うん、ですので、まあでまあ4回目以降の、まあ、続ける続けないよね、まあその人のね考え方、まあで検討していただけたらなっていう感じなんですよね。っていうことなんで、まあ個人的にはこの案件ねおすすめはしてるんですけども、まあこの3つのね案件がじゃあ何が違うんだということをね、まあ今日はね解説しつつ、まあ終わろうかなと思ってるんですけども、支払い方法はねさっき言った通り、3つとも変わらないんですよね。で1個の商品に対してまあ何個までみたいな制約があるんですけども、まあそこはちょっと若干違うっていうのと、最大の変更点はですね、ネスレ冬自宅応援キャンペーンだけマシンレンタルなんですよね。うん、それでその2つ、それ以外の2つ、収穫祭りと令和冬の楽しもう後払いキャンペーンは
マシンも購入するんですよね。まあマシンを使いたかったら購入してくださいっていう感じなんですよね。でまずマシンレンタルのね冬自宅応援キャンペーンを開設すると、まあ、このマシンをレンタルっていうのはもちろん無料でレンタルさせてくれるんですけども、まあ、無料でレンタルって言っときながら返送料は金かかるんですよねまあそういうもんですよね、うん、だから返送代、まあ、1500円ぐらいから結構マシン大きいんで、まあ、これを普通の宅配便とかで送ると、まあ、1000円から1500円ぐらいね、まあ、ちょっと場所にもよると思いますけどもかかってしまいます。ですんでそこだけ冬自宅応援キャンペーンの注意事項としてはそこが、まあ、回数にね、まあ、お金がかかってしまうよっていうのを、まあ、押さえておいていただけたらなと思いますね。でじゃあマシンいらないっていうね選択肢ももちろんあるじゃないですか。でこのネスレのキャンペーンは、まあ、ネスカフェドルチェグストのカプセル、あとバリスタアイの粉、あと、洗剤とかね、あとなんだキットカットとか、あと今はブイヨン、ネスレが出してるブイヨンとかが今あるわけなんですけども、まあでも6万5000円までじゃないですか、頼める商品が。ですんでキットカットとかね選択肢がそこまで多くないんですよね。だから6万5000円までいかないんですよね、ネスカフェドルチェグストもしくはバリスタアイっていうマシンの粉商品系を入れていかないと6万5000円まで結構到達するの厳しいんで、まあ、そういう意味では、まあ、マシンあった方がいいんじゃないかなっていうのはまあ個人的見解ですけどね。まあ変な話バリスタアイの粉は普通の粉なんで、まあ、それ普通にお湯で溶けばコーヒーできるわけなんですよね。まあ、もちろんバリスタアイで作った方が美味しいですけどねまあっていうのもありますんで、まあ、そこら辺はね意見分かれるかなっていうこともあるんですけども、まあとりあえずはネスレ冬自宅応援キャンペーンだけマシンがレンタルっていう感じですねネスレ収穫祭りと令和初初めての初めの初めの冬令和初めの冬を楽しもうキャンペーン、この2つの最大の違いはですね、2つともですねマシン購入なんですよね。だからこの6万5000円分の中にマシン代が入ってくるんですよね。まあそれはいいとして別に6万5000円分の中に入ってくるんでいいんですけども、ネスレ収穫祭りの方は、ドルチェグストジュニオ2プレミアムっていうマシンなんですよね。まあこれも結構前からあるマシンで、まあ9000いくらぐらいなんですよね。うん。ですんでまあ9000いくらはね、足されるだけっていう感じなんですけども、この令和初めの冬を楽しもうキャンペーンの、このネスカフェドルチェグストエルベスタ2500限定ってこれ2万円するんですよ。ですんで6万5000円じゃないですか初回注文部分が。でここに2万円分乗っかってきちゃうんで、まあだから商品をたくさん欲しいっていう方はね、ネスレ収穫祭りが一番いいんじゃないかなと思います。まあこちら1万円分ぐらいしかね、まあ圧迫しないんで、まあもちろんこの両方とものやつでもマシン不要っていうのは選択できますんで、まあそこはね人それぞれね、まあ変わってきていいのかなと思うんですけども、何も知らない状態でねこの3つのキャンペーンを、まあ、どれを選べばいいかなっていう感じだと、まあ、ネスレ収穫祭りが一番いいのかなって個人的には思いますかね。マシンもねそのまま買い取りで返却とかねしなくても大丈夫ですんで、後でねできるだけ商品を試して、マシンの返送代かかってもいいですよっていう方は、まあ、冬自宅応援キャンペーンが一番いいのかなっていう感じですかね。令和初めの冬を楽しもう後払いキャンペーンはねちょっとネスカフェドルチェグストのマシンがすごい高いんでね、ちょっと一番おすすめはしづらいかなっていう感じですかね。だってマシン代2万円ってちょっとね限定商品っていうのはわかるんですけども、ちょっとね、高いかなっていうところですよね。まあ今回はね、まあこの3つのキャンペーンが、まあ何が違うかっていうのを解説させていただきましたけども、ほとんど一緒です。で、注文画面ね、まで私行ってみたんですけども、頼める商品も一緒です。ですんで、違う部分っていうと、本当にマシンの注文。もちろん全ての注文でマシン不要っていうのも選択できますんで、まあ、そこは利用する人によってね、まあ、マシン持ってる方ももちろんいると思いますんでね、
ご自身にね、合った、キャンペーンね、利用していただければなと思います。で、冒頭に言った通りね、こちらポイントサイトの案件すべてありますんで、ぜひね、ポイントサイト通してね、利用することをお勧めします。まあ、これで 42,500円分もらえますんでね、まあ、非常にいいですよね。うん。なんでネスレはこんなことをしてくれるのか、ありがたい限りですよね。まあ、ぜひ、もしね、この定期便ね、ネスレの定期便をまだ利用したことない方は、ぜひね、狙ってみてはいかがでしょうか。まあ、今回はね、この3つのキャンペーン、紹介させていただきました。この動画ね、役に立った方、いいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私、ブログ、ツイッターもやっておりますんで、フォローとチェックしていただけるととても嬉しいです。それではね、また次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。